お腹が痛いんじゃありません。お腹が空きまくってるのでございます。今日ご紹介します。こちらです。バン！ベビースターおやつレストランエビフライ。タルタルソース味でございます。こんな感じのベビースターでおやつコロッケというのを食べたことがあるんです。これ、おやつレストランエビフライと大きく書いてあるのに、タルタルソース味というこんな商品を買っちゃいました。中はタルタルソース。以前食べたおやつコロッケとそっくりなんですけど、とにかく私、揚げ物が大好きなのです。油で揚げたものが死ぬほど好きな人のことを油人というらしいです。そして日本を代表する油人、元プロボクサーの赤井さんらしいですよ。いただきます。はいはい。美味しいですね。一口目食べたらタルタルソースの味がお口にポーンと。で、何度も噛んでると最後になんとなくエビの香り。なかなか奥が深い。エビフライなんかが出てくると、もっといろんなシリーズが食べたくなります。私の個人的な希望としては、エビフライときたら、次は、うーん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 。まあ、そんなこと言っても無理だと思いますけども、ゲスト